こんにちは。日本学術書道会の田村喜山です。今日も単行者の茶掛けの前後辞典から前後を選び、その解説文を読んでから、後でその前後を半紙に筆で書いてみます。今日の言葉は、谷は純月の花をとどむです。これは純育という人の詩、山は神聖の花を帯ぶに続く句によります。ウルー月は退院歴で12ヶ月の他に加えた月、谷はウルー月の花をなお残しているということです。それでは今から谷は純月の花をとどむを書いてみます。最後までご覧いただきありがとうございました。